というわけで皆さんこんにちは。こんにちは。そんなわけで今回も鉄道敷設やっていくわ。今回は確か、豊肥本線でしたよね。そんなこんなで、早速本編行ってみましょう。その前に前回からの変更点、熊本駅及び上熊本駅を高架化しました。高架化高架にしたとは言ってない。というわけで地図上、そしてこれまで何回も画面に映っているけど、熊本市での一部区間敷設。敷設区間は A 系統田崎橋から新水前寺駅前間と B 系統全線ですね。新水前寺駅と新水前寺駅前電停の位置関係を測るために、市電も敷設しました。ちなみに市電敷設だけでかなりの時間が飛んでいきました。緑化軌道は苔ブロックで再現。通り町筋電停周辺と、熊本駅前電停周辺が緑化軌道になっています。それでは豊肥本線の地図上を引き続きやっていきましょう。というわけで今回も昨夜の路線紹介のコーナー、今回は豊肥本線です。豊肥本線は熊本と大分を阿蘇経由で結ぶ路線。途中には世界最大級のカルデラを持つ阿蘇山を眺めることができます。その観光資源を生かし、熊本宮時間の観光特急、阿蘇ボーイなどが運行されています。滝廉太郎作曲の工場の月の城は豊後竹田市にある岡城から着想を得たと言われており、豊後竹田駅では工場の月の接近メロディーが流れます。というわけで地図埋めが完了しました。というわけで地図を貼り付けていきましょう。というわけで、新たな区間が埋まりました。今回の豊肥本線敷設で九州島内の本線はコンプリート。JR 九州はあと10路線となりましたね。施設線も含めると20路線以上あるから、まだまだ先は長いわね。そんなこんなで熊本から紹介。左にそれていきまして、次は平成。一線スルー駅になってますね。新水前寺。一面一線の高架駅だ。次に水前寺。大分川に引き上げ線がある。そして光の森。ここも一線スルーだ。地方図。現実の方はここまで電化、ここから先は非電化だ。続いて縦の。JR 一面2線と南阿蘇鉄道一面1線。JR 豊肥本線はここでスイッチバックとなるわ。そしてさらにここでスイッチバック。ここの分岐は回路を使用して自動化しています。宮地。簡易的な車両所と、電車台が用意されている。続いて豊後竹田。ここにも簡易的な車両所がある。豊後清川。ここも一線スルー駅。三重町。2面3線の駅だ。その次に竹中。一線スルーだけど形が特殊だ。この回路を作るのに30分が溶けていった。滝尾。ここも一線スルー。そして大分駅のここに繋がって、終点の大分になるわ。配線的には1から8番線の全てに入れますね。というわけで、今回は豊肥本線を作ってきました。次回は、視察キット線もしくは唐津筑肥線になりそうです。今回の全面展望は、今年3月のダイヤ改正で区間が短縮された、熊本発別府行きの特急、阿蘇ボーイ、です。というわけで、本日もご視聴、ありがとうございました。3番乗り場から特急阿蘇ボーイ別府行きが発車します。ドアにご注意ください。
ご乗車ありがとうございました。7番乗り場から特急あそぼーい別府行きが発車します。ドアにご注意ください。別府ご乗車ありがとうございました。別府です。